ビビリ代表、勇者軍団ビビリ代表のかなたが、今回はビビったら即終了でやりたいと思います。ビビるリアクションのホラーゲームなんてもうみんな見てるじゃん。ビビって、そこで続けれんのって話じゃん。だからビビって即終了でやりたいと思います。だから、驚いたりとか、うわーって声出したりとか、もうほんとビビったら、皆さんお分かりのエンディング、でれれれっていうのが流れると思うので、今回頑張っていきたいと思います。そして、正直ね、これ、企画一人で考えてるときに、余裕だろうと。だってどう考えてもさ、ね、小腹。なんか拾えた。G を押して、アイテム置く。ねえ、こっち。このアップ、前やっ、おー